今日もよろしくね。お前ら、赤剣の。言っておくが、俺はお前らに構ってる暇なんてねえ。ただでさえ面倒な状況なんだ。やべえ、ロストに足止めされちまって。くそ、仲間のために血類の泉を探さなきゃならねえのによ。公園の方にいるロスト、あいつが邪魔でどうしようもできねえ。お前ら、あのロストを倒してくれたのか。面倒かけちまったな。本当なら俺が自分で倒さなきゃなんねえのに。保護区を追い出されてだいぶ経つってのに、一度錆びついた腕はなかなか元には戻らなくてよ。ロストが掃除された場所で安穏と暮らしてたツケが回ってやがる。今の俺たちが生きていくには血類の泉を探すしか方法はねえってのに。深部だったんだろうけど、荒れ放題ね、これで。
たわね。あの行列には参加したくないかな。交差点だわ。どっちに行こうか。道が分かれてる。慎重になるのもわかるけどね。
役に立つといいね。このはしご崩れたりしないよね。しっかり見て。次の足場を確認して。やっぱりあの穴からじゃないとダメか。一人で進んじゃダメよ。
大よね。文明って偉大。この霧の中を突っ切っていけってか。迷子にならないといいが。一旦ここで休憩を取ろう。ああ、これか。握り飯って言ってな、携帯食の一種だ。まあレブナントが飯を食ったところで何の意味もないんだけどな。血に乾くことはあっても腹が減ることはない。でもだからこそ食うことに意味がある。戦って血をすすって殺されて生き返ってまた戦って、俺たちの日常は簡単に言えばこの繰り返しだ。ただその度に忘れちまいそうになる自分が人間だった頃のこと。もし俺が人間だった頃のことを完全に忘れちまったとしたら、それはもう俺じゃない。俺の姿をした何かだ。外見はレブナントでも、中身はロストと変わらない。それじゃ意味がないだろ。俺はレブナントになる前、軍隊に所属していたんだが、任務ではいつもこいつを食ってでな。思い出の味ってやつだ。クソみたいな毎日だったが、忘れちゃいけない大切な仲間がたくさんいた。大してうまくもないんだが、この味はあいつらの顔を思い出させてくれる。つまりこいつは俺が俺らしくあるために欠かせない心強い相棒ってわけだ。準備完了だな。そろそろ行こう。この先に血類の泉がある。方向感覚を失うなよ。この霧だ。一度はぐれたら二度と合流できないと思え。これで休めるわね。動かした感じがするけど、動くの？
どうしたのです？ルイさんはどうして俺なんかに決する嫁組んでくれるんです？大した理由はない。強いて言うなら、あの時生きて出会ったからだな。そんな理由で命をかけて決するよ。ルイさんの体が持ちませんよ。俺の心配はいいんだ。そんなことより自分が生き延びることを考えてろ。ルイさん、ルイさんが持ってきてくれる血類のおかげで奪われる日々から解放された。肺になる恐怖に怯える必要もない。この血類は、この平穏は俺だけのものだ。誰にも渡さない。本当にいいのか？それで血類不足で困ってたんだろ。ほら、遠慮しないでもらってくれよ。俺のことは心配しなくていいから。自分だけ生き残ったってつまんないし、それにほら、こうやって支え合って生きていくもんだろ、人ってのはさ。お前だな、周りに血類を分け与えてる水凶な野郎ってのは。だったら何だってんだよ。そんなに余ってんなら俺たちにも分けてくれよ。回収に使ってたガキがロストに落ちて困ってたんだ。余ってるわけねえだろ。お前らみたいなクソ野郎に渡す血類なんて一つもな。クソガキが。だったら力ずくで奪い取ってやるよ。あの血類を他のレヴナントにも配っていたとは。そんなことをすれば何が起きるか分かっていたはずだろうに。どうしたのです？ごめんなさい、ルイさん。俺、もうダメみたいです。後悔はしてない。みんなと血類を分け合った時、初めて人としての命を取り戻せた気がした。ルイさんのおかげで一瞬だけでも生きていると実感できた。ありがとう、ルイさん。俺、ちょっとだけでもあなたみたいになれたかな。ありがとう。
こんな思いで。ああ、俺は人を助けるには相応の覚悟が必要だと思っている。一時の施しで助けた気になるのは欺瞞に過ぎない。だが俺はだからといって何もしない臆病者にもなりたくない。たとえ欺瞞に過ぎなくともあがき続ける。そして助けられなかった罪と向き合い続ける。俺はそう決めたんだ。それがあの時助けられなかったクルスのために、この世界のために、俺ができる全てだから。ケビンを死に追いやってしまった俺の罪に変わりはない。だがありがとう、ケビンの思いを届けてくれて。どうしたのです？それではご無事で。サポートは任せて。